どうもこんにちは、たかしです。今日も元気でいきましょうぜ。はい、皆さん、ジャンプワンピース最新話読めましたか？はい、昨日の動画でですね、全体のね、考察感想だとか、初見のリアクションはね、撮ってますので、ぜひまずね、そちらをご覧ください。今日はね、ちょっとその動画で喋りきれなかったこととかね、後々気づいたことをね、また話していければと思いますので、ぜひ最後まで見てってください。それでは行きましょう。お願いします。はい、ぜひぜひチャンネル登録まだの方よかったらチャンネル登録お願いします。毎週ねジャンプの考察感想とか上げてるので、ぜひ今のうちにチャンネル登録してってもらえると嬉しいです。よろしく。はい、じゃあここからね、最新話のネタバレがありますので、アニメ派コミックの方々はお気をつけください。それじゃ行きましょう。いや、1036はまず全体めちゃめちゃ熱かったっすね。なんかもう本当にギュッて詰まってましたよねマジで熱々要素がもうギュッて詰まってたんで、とにかくね熱い回でしたけど、全体の感想はねそちらで撮ってるんで見てください。じゃあ早速話していきましょう。まず最初なんですけど、1ページめくったところのね、カイドウとキングが、会話してるところについてです。キングが、要はカイドウがジョイボーイだとまあ思ってたと、まず事実がありました。で、そしてルナーリア族のキングがジョイボーイのこの伝説のことをまあ知っているとっていうことがまあ明らかになったわけですよね。で、そこで言ってるカイドウのこのセリフなんですよ。まだそう思ってんのかキング、俺がジョイボーイだと言ってるわけですね。で、この最新話のセリフと、あと100巻ですね、100巻でカイドウがルフィに言ったセリフ、おろろろろろ、お前もジョイボーイにはなれなかったか、このセリフですよね。まあ、こことここがまあ繋がってくると、同じくジョイボーイというね単語でここが繋がると、要はこれ読み解くと、やっぱカイドウはジョイボーイじゃないってことですよね。で、カイドウもキングからまあジョイボーイだと思われていた。で、キング、お前まだ俺のことジョイボーイだと思ってんのか、ルフィに対してお前もジョイボーイにはなれなかったか、これ裏返すと、いや、カイドウがジョイボーイじゃないってことですよね。まあ、そもそもジョイボーイって何っていうところがまずあるんだけども、まあ、それは一旦置いとくとして、とにかくカイドウはまあジョイボーイじゃないということがここからね、まあ、読み解けることですよね。まあ、ジョイボーイっていうのがね、まあ、そもそも何なのかまだまだわからない部分があるんですけど、まあ、改めてジョイボーイが何なのかって話をすると、ジョイボーイっていうのはね、当時空白の100年に実在した人物で、その時の魚人島の人魚姫に向けて謝罪文をポーネグリフで残した人物ですよね。で、そのジョイボーイっていうのはラフテルに実在した宝を残した人物であると。で、ここから整理すると、まあ、ラフテルにも関係する人物であり、ワンピースに関係する人物であり、そして人魚姫、要は古代兵器ポセイドにもまあかかってくる重要な人物であると。で、その人物が、まあ、空白の100年の間にまあ実在したと。で、それになると言われてるんですよね、ジョイボーイがね。だからルフィがなんかそれになるような気が今のところしてるじゃないですか。なんだけど、カイドウはそれには慣れてないよ、お前もジョイボーイにはなれなかったろ、俺もなってないけどっていうことですよね。だからここを考えていくと、カイドウはジョイボーイになろうとしてるんですかね。そこの謎がね、ちょっとまだね、繋がるに繋がってない部分なんですけど、今分かってるところだとそういう感じですよね。まあ、ジョイボーイ周り、カイドウ、ルフィ周りはまとめるとそんな状況なのかなって思いますね。だからここによ、だからもうニカが出てきちゃってるから、もうニカが出てくるともう分からん、もう分かんないよ。ニカとジョイボーイの謎とかね、まだまだ分かんないんですけど、今ね、分かってることはそんな感じかなと思います。それとですよ、まあ、あとこれ、このキングの発言からして、めちゃめちゃとんでもないことだなってやっぱ思ってくるのが、今回ね、まあ、キングがジョイボーイのね、まあ、伝説を知っていたわけじゃないですか。で、まあ、そこがね、どこから経由された情報なのかっていうのはまだ分かってないんですけどね。もしかしたらカイドウから聞いたかもしれないし、ルナーリは関係なしで聞いてる可能性はあるんですけど、まあ、今ね、今週の描写から読み解くと、まあ、キングのそのルナーリア族にジョイボーイの伝説がやっぱ受け継がれていて、だから代々キングもそれを聞いていて、ルナーリア族としてジョイボーイを知ってるっていう可能性が一番高いそうじゃないですか、今今週読むとね。なので、その前提で話していくと、つまりルナーリア族っていうのはジョイボーイの伝説を知ってる一族であるという今仮説が立てられるんですよね。で、そうなると、ジョイボーイの伝説が受け継がれてる一族って他にもありますよね。そう、魚人族ですよね。魚人族の中でもおそらくね、その王家にね代々伝わってる伝説っぽいですけどね、ジャモン王ですよ。ジャモン王、ネプチューンさん、ネプチューンさんが要は魚人族にね、要は代々ジョイボーイがまあ再び現れる時に、人魚姫の要はポセイドンの力をまあ正しく導く人物が現れると、そういう伝説が魚人族にはあったわけですよね。で、ルナーリア族っていうのはどこで国を築いてましたかっていうと、レッドラインの上でしたよね。要はめちゃめちゃ高い部分ですよ。もう多分あれ空島ぐらい高いんじゃないかなぐらいですよね、雲の上だから。で、魚人族どこにありましたか。海の底の底、その要は海の底と天の上と、その二つを結んでるのがジョイボーイ伝説の可能性が今出てきてるんですよね。これどういうことなんですかね。もうなんか今わかることを結ぶと、
そういう現状だと思うんですよ。そこに何が秘められてるかっていうのはまだまだ全然本編で明かされてないんでわかんないんですけど、なんかすごいよねっていう。このね、その天と海の底をやっぱ結ぶのがすごくね、やっぱ重要そうな今状況がある中で、海の底には何がありましたか？ポセイドンですよね。じゃあここもしかするとウラノスあんじゃねえのっていうのが僕のね今考えなんですよね。もしかするとそのウラノスがね、ワノ国絡みでも出てくるのかなとかも思ったんだけど、ルナーリアの可能性ちょっと出てきてませんか？ルナーリア族になんかもしかするとそういった伝説が代々受け継がれて、もしかするとウラノスがね、ルナーリア族がまあ持つ力、なんかそういった可能性もこういったとこからなんか繋がってくるのかなって思いましたね。ちょっと時間経って読んでみてね。もうそうなるとプルトン何ってなるけどね。もう プルトンはじゃあここちょうど真ん中、ちょうど水面、船か、初代戦艦で船あるか。いや、面白いですね。なんか、ウラノスに関してはまだまだ正体も全然わかんないしね。月絡みの可能性もあるじゃないですか。いや、月絡みあるか。だ、そしたらルナリアか。っていうね、ちょっとまだまだね、謎の段階ですけど、ちょっと仮説をね、上げてみました。確かにそれあるかもってね、もし思っていただけたらね、グッドボタンお願いします。ねえ、どうなんですかね。皆さんどう思いますか？はい、で、次ですね、気になる部分ですけど、CP0 の動きですね。それに関してまたちょっと今週分かったことを追加して話したいと思いますね。まあ、CP0 っていうのはね、今、まあ、ルッチたちがね、まあ、デンデムシで、ニコロビンを連行しろということも言われて、今 CP0 の目的としては、まあ、ロビンを連行することがやっぱメインでありそうですよね。実際に今これロビン追ってますから。で、まあ、そんな中でね、結局、まあ、アプーとドレイクとぶつかってね、まあ、戦ってるっていうのが、ま、今現状なんですけど、まあ、そこでね、ドレイクが、ま、敗れてしまったと。で、まあ、ロビン連行以外に、なんかこの人たちの目的ってのは何なのかなっていうのをちょっと考えていくと、確定してるのはロビンの連行ですね。あと可能性でね、ここがあるのかなっていうね、ちょっと3つ出したいと思います。まず1つがちょっと可能性があるのが、まあ、キングの回収ですよね。まあ、ルナーリア族っていうのは、ま、ちょっと前回分かったことですけど、いや、政府にね、まあ、特徴ここにいたよって言えば、まあ、もう億もらえると。1億もらえるね、いうぐらい、まあ、要は指名手配ぐらいじゃないですか。そのくらい額を出してまでルナーリア族の情報が欲しい世界政府ですよね。で、その世界政府にやっぱ帰属してるっていうのはやっぱ CP0 じゃないですか。世界政府のね、まあ諜報機関ですから。なので、まあキングをもし連れて帰れるんだったら連れて帰りたいんじゃないのかなってちょっと個人的に思うんですよね。っていうのと、あと、まあフーズフーですよね。フーズフーの始末。まあ一応フーズフーがまあジンベイに負けたっていうのはもう情報で入ってるね感じですから、もしかするとそのフーズフーのね始末、まあその場で殺すのか、はたまたまあ連行するのか、なんかそこも可能性ありますよね。で、もう一つですよ。今週明らかになったのが、ドレイクですよね。ドレイクが、まあ、要はスパイであるっていうことがもう疑われてるんで、今回ここでね、まあ、打ち取ったわけですから、これ、ドレイク、連れてかれちゃうんですか？そこがすごく心配。ドレイク応援派。まあ、皆さんもそう派のだと思うんですけど、ドレイク応援したいじゃないですか。めっちゃいい海兵じゃ頑張ってさ、こんなとこまでのし上がってさ、コビーとテイ君で頑張ってるわけですから、まあ、ドレイクなんとか頑張ってもらいたいんですけど、さすがに2対1の状況。で、これはもう今ね、完全に血出してますから、これやられちゃってんじゃないかなって思うと、まあ、CP0 としては、まあ、連れて帰って拷問して吐き出させたよね、情報をね。いや、その可能性がちょっと出てきたのかなって思ってるんですよね。で、そう思うとさ、そのドレイクって、ホーキンスの占いで 1% って言われてたじゃないですか。これ本編ではね、確定してなかったんですけど、アニメで確定になったんですよね。ある男が明日まで生きてる確率 1% って言われて、そうか、不憫だなってドレイク言ってたんですけど、アニメだとそれがドレイクのことだってのがもう確定になったんですよね。で、ドレイクだからもう 1% なのよ。生きてる確率 1% よ。じゃ、ここで死ぬのか。で、ここでも口封じのためにもうやられる可能性もあるってことですよね。で、それか吐かされるだけ吐かされて、まあ、やられちゃう。いやー、ドレイクはちょっとでも無事コビーと再会してほしいですけどね。今これ絶対絶命じゃないですか。もう状況的に。なのでちょっとドレイクがね、心配ですね。というね、CP0 の動き。まあ今後こういった動きをしてくるのかなって話ですね。で、次です。ゾロとサンジの今後ですよ。ここよ。今週ね、まあ一コマずつね、お互いが描かれたわけなんですけど、まあ、両方よ。満身創痍ですよね。もう、ボロボロなわけですよ。結局、気を失ってるわけですから、ゾロももうこの目つぶってるしね。まあ、サンジも目つぶって、まあ、これ多分、おそめちゃんがね、こうね、こうね、布絞ってね、多分、看病してくれてる状況であろう感じですけどね。一応ね、勝負にはね、一応、勝った二人なんですけど、まあ、ゾロに関しては、ゾウのね、飛躍を打ってるわけじゃないですか。で、あれっていうのは、終わった後結構やばそうですよね。だから、この後、ゾロもう動けなくなっちゃうんじゃないかなぐらいですよね。そもそもカイドウに骨ボロボロにやられて、一応休んで、飛躍打ってキング倒してるからね。で、キングの攻撃もめちゃめちゃ食らってるわけだから。いや、相当やばいよね、ゾロ。っていうのと、まあ、サンジですよね。俺、眉毛気づかなかったんですよね、最初読んだ時、さらっと見てて。これ、後々見たら、これ眉毛元戻っとるやんっていうね。昨日の動画でもね、ちょろっと後撮りで声だけ入れましたけど。いや、サンジは戻ってんだよね、眉毛が。で、これがどういう展開になってくるか、やっぱ二人のこの後がすごい重要かなって思いますよね。これ、助けられんのか？だって鬼ヶ島自体も結構やばいし、これどうな
なっちゃうの鬼ヶ島。この打ち入り後はもうなんか全然今までみたいにさ、敵倒してやったーっていう感じが全然今のところ見えないじゃないですか。不安要素がやっぱまだまだ残ってるんで、ここは気になるところですよね。まあゾロに関してはまあこの後ね、まあ副作用が、まあどういったことになってくるのか。もしかするとね、その要はミンク族に伝わる飛躍ですから、まあミンク族の生命力があるからなんとかね耐えられるけど、ゾロに打った時どうなるのか。もしかするとね、そこにエンマも絡んでくる可能性あるじゃないですか。覇気めっちゃ垂れ流したわけだから今回。っていうのとサンジに関してはやっぱね、眉毛が戻ったっていうことはまあ肉体が元に戻ってる可能性があるし、まあそうなった時に心、やっぱそこが気になるよね。これもうワヌクに出るまではもう安心できない。気を失ったサンジがこのまたね、復活した時のサンジ、それを見るまで私は安心できません。サンジさん、早く起きて、サンジ。もうこの二人がちょっとね、不安ですね。心配、すごくね。で、ちょっと順番前後してるかもしれないですけど、次、ゾロの話ですね。ゾロね。まあ、ゾロが今回ね、なってやろうじゃねえか。地獄の王にって言ったわけなんですけど、まあ、改めてね、ここめちゃめちゃ熱かったっすよね、やっぱね。っていうのと、やっぱゾロのさ、もう異名がやっぱ炎王っぽいな。もう地獄の王にって自分からもう言ったわけだから、もう炎王っぽいでしょ。炎王三刀流ってね、炎王を技目に使ったぐらいですから、そもそも地獄の大王が炎魔だからね。しかもその王になると。もうこれ炎王でしょ。もうレイリーの名王ともうどんどん対比になってきてね、やっぱもう何その船長の右腕感がどんどん出てますよね。っていうのと、今週ねまた後から気づいたんですけど、やっぱこのゾロは自分の名前を要は天国のクイナに届けたいわけなんですよね。一巻ですよね。クイナが亡くなった後ね、俺あいつの分も強くなるから、天国まで俺の名前が届くように、世界一強い大剣豪になるからさと言ったわけですよね。でその後ルフィのね勧誘された時で言ったところがさ、俺には野望がある、世界一の剣豪になることだ、こうなったらもう名前の上封上も言ってられねえ、悪名だろうが何だろうが俺の名を世界中に轟かしてやると言ったわけですよね。だからゾロからしちゃうと別に名前がもう上不上関係ねえと、綺麗だろうが悪かろうがどっちでもいいと、とにかく天国まで届くように自分の名前をね轟かせるっていうのがやっぱ最初ねルフィとそしてクイナに約束したことですもんね。でそうなった時に地獄の王になるっていうのがなんかまたここでちょっとねシャレが効いてるというかね、いや天国に届かせたいのに地獄の王になるって面白くないですかこっちに行かないっていうのがなんかまた確かにゾロらしいっちゃゾロらしいし、ここでさ普通だったら剣豪の王にでもいいんじゃないですか。普通剣豪の王になるだけだったら別にね、なんかいい方のね名前の上の方だと思うんですけど、地獄の王になって天国に届かすっていうのがなんかまあ面白いなって思いましたね。だからこそこのねゾロが今回地獄の王になると、まあ、自分からねこの決意したところにもまあ繋がるのかなって感じですかね。この一巻とね最高でしたねここね。で次ですよ、世界中で起こる事件、やっぱここがね気になったんだよね。ちょっとね時間経って考えたんですけど、まあ今回 CP0 の口からね、まあこういったセリフがありました。万が一新世代が勝利するようなことがあれば一大ニュースだ、それは今世界中で起きている事件に追い風を与えることになるだろう、ここからの数分の出来事は時代を分けるぞ、まあこう言ってるわけですよね。でこれがもうとんでも情報ですよね。今世界中で起きてる事件と、その事件に追い風を与えると、世界中で何が起きてる、知らんぞ俺らは。もうワンピースファンがね思ってますよね。あれこれって俺が抜けてるだけかなみたいないや俺もあれ世界中で起きてる事件ってなんかあったっけって思ってやべ俺抜けてるかもと思ったけど、あ分かってないですよねこれね。じゃあねその世界中で起きてる事件が何なのか、そこですよね。やっぱ気になるのがこれに関してはね、昨日の動画でも軽く言ったんで、言ったことはざっくりしますけど、ちょっと追加でね、あこれも関係あるのかなと思ったんでね、話しますね。まあまず可能性があるのはやっぱ七武海撤廃、まあ七武海撤廃されたことによって、まあ海賊の時代は終わったーってことでね、言うてしまえば市民たちがね、まあ武器を取って立ち上がってるのかなっていう可能性があるじゃないですか。あとプラスでその七武海撤廃によって、まあ海軍がその七武海たちを捕らえようと動いてましたもんね。バギーとかハンコクとか、いや海兵がね、まあ向かって捕まえようとしてたわけですよね、ミホークとかも。だからそれに乗じて、まあ、七武海だけじゃなくいろんな海賊をまあ捕まえたろっていうぐらい、まあ、世界政府海軍が、まあ、強気に出てる、で海賊たちを捕まえようとしてるっていうのが確かに世界中で起きてる可能性ありますもんね。なので、まあ、七武海撤廃絡みでそういったこともあんのかなと。であとアラバスタに関する事件ですよね。まあ、アラバスタに関する事件っていうのが真相は分かってないんですけど、アラバスタ王国に関する事件じゃっつってガープがね、まあ、白星たちに話してた描写もあったんで、まあ、アラバスタ関係で、まあ、王国がね何かあったってなれば確かに世界中の人たちがざわつくのは理解できますもんね。であとはまあそれに関係してまあ革命軍の動きですよね。まあ革命軍っていうのがね、まあベロベティたちね、まあ軍隊長たちがね、まあルルシア王国を立ち上がらせて、まあ黒ひげ傘下のね桃ひげを打ち取らせたように、まあ世界各国でね、まあそういった革命の火種がね、まあどんどん大きくなって、どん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 そういったことが事件に繋がってるって
可能性ありますもんね。サボたちもね、現に天竜人のとこに行ったのはね、まあ、いわゆる天竜人に、まあ、宣戦布告をすると言ってましたもんね。宣戦布告っていうのが確かにさ、それが叶ったら確かに世界中で、わーやったぞってなってね、わー立ち上がれっていう人たちが出てくる可能性十分ありますもんね。革命軍を筆頭に。なので、そういったことが世界中で起きてる可能性もあるのかな。で、こっから二つはね、もしかしたらこういった可能性もあるのかなっていう昨日の動画で言ってない部分なんですけど、いや、麦わら参加ですよね。僕もなんかでちょっといただいて、麦わら参加が引き起こす一大事件っていうのがまだ何なのか分かってないですもんね。なので、まあそこがあんのかなというのがちょっと思いましたね。まあただでも、世界中を巻き込むほどまだでかくないしっていうのがちょっとありますもんね。まだその世界中に轟くほど大きな規模ではないとは思うんで、まあもしかするとその勢力がね、どんどん参加たちが大きくなっていて、まあそいつらが実は世界中で事件を起こしているということもまああり得んのかな。まだね、ちょっと僕の中だとそこが世界中に繋がるイメージがないんですけど、もしかするとね、そのまだ描かれてない、本編で出てない情報として実はそういったのがあって、まあ世界中でそういった動きがあるっていう可能性はね、確かにありえそうですもんね。で、確かにルフィたちがこう勝てば、そういった事件に追い風を与えると。もうめちゃめちゃ追い風を与えますもんね。バルトロメオなんてもう、ルフィ先輩、ヒャーってもう追い風与えられるに与えられるから、確かにそれはまあ追い風にはなるかなとは思いますね。と、あとは黒ひげですよね。黒ひげの動きが、今まだ読めてないじゃないですか。どう動いてくるか。もしかするとその黒ひげが実はその世界中でもう何黒ひげ参加を、いやまあ桃ひげにねやらせようとしてたように国をさどんどん襲ってる可能性があるじゃないですか。能力者狩りもねしてる可能性もありますし、でどんどん黒ひげの勢力が大きくなってるってなると、確かに四皇二人がね落ちたら、それは黒ひげもっとさういおいおいゼワーってなるもんね。ついにやったか、邪魔者消してくれたぜゼワーって、やっぱ確かにどんどん追い風になるもんね。だから黒ひげもそこの事件として出てくる可能性があるのかなってちょっと思いましたね。まあそこが大きなとこかなって思いましたね。まああとはね、まあジェルマとかシーザーとか、そのマッツ絡み、ジェルマもさ、その扉連鎖始まったじゃないですか。まだ1枚しか書かれてないけど、まあジェルマもどうやって動いてくるのか、あれでね完全に牙を折られたのかっていうね、ちょっと気になるところもあるんで、まあジェルマに関してももしかするとちょっと絡んでくるかなとかも思うけど、まあでも世界中までねちょっと大きくはなんないのかなとかも思うんで、ちょっと外す感じかなとは思ってますね。はい、で、あとそこでまた CP0 の発言ですよ。そのね、さっき言ったそのセリフから続きでさ、まあこう言ってたわけじゃないですか。ここからの数分の出来事は時代を分けるぞ。の後。確かにそうだ。ここが人類の限界じゃねえか。このセリフですよね。また意味深。もう CP0 はもう意味深をね、もうどんどん生んでいる、この人たち。まずあの囲碁。あの意味深ゲーム。あの意味深ゲーム、どこで売ってる？まず意味深、そこから始まり。いろんな意味深がやっぱありますよね、この人たちに関しては。もう素顔も意味深だしね、わかんねえしね。また意味深が生まれましたね。ここが人類の限界じゃねえかと。まあこれの表現についてね、ちょっと深掘っていきたいんですけど、まあこれね、今までの状況をまあ考えると、まあ確かに意味はわかる言葉ですもんね。要はまあ王冠番も。そして飛び六本もまあ負けてと。この百獣海賊団ピラミッドで、まあ、もう下からもう上までバババっていったと。で、今残ってるのがビッグマムとまあカイドウですよね。いや、ビッグマムカイドウがいると。で、要はビッグマムカイドウ以外はまあ倒せたと。なんとかね、新世代が。でも、そこまでが人類の限界じゃねってことですよね。いや、ビッグマムカイドウはもう倒せないと人類じゃん。そのくらいやっぱ二人が化け物じみてるよっていうことですよね、この言葉っていうのは。なのでまあここ二つの意味がね、これあると思っていて、まず一つ目が今言ったことですよね。要はまあ二人はもう人類とは思えないから、人類じゃもう倒せないと。だからまあこの大看板までが人類の限界なんじゃねえかっていう、まあ比喩表現ですよね、っていうのがまあ一個意味であると思うんですよ。ただもう一個これ裏を返すと、二人はビッグマムカイドウは人類じゃない、だからこそ人類じゃ無理だっていう可能性もあるよね。もうここなんだよな、結局気になるのが。ビッグマムカイドウ、結局どうだ思います？皆さん。人類だと思いますか？わかるよ。いや、それは我々と一緒じゃないよ。ワンピー界よ。ワンピー界で。いや、ワンピー界でも人類じゃもうないんじゃないかぐらい強いじゃないですか。ビッグマムなんてね、もうめちゃめちゃ硬いじゃん。もう何よ、鉄の風船だって言われてるぐらい、もうカッタカタおばさんじゃん、あの人。で、でけえしね。もうめちゃめちゃでけえし。で、カイドウもじゃん。めちゃめちゃでけえし、めちゃめちゃ硬いし、めちゃめちゃ強いし、めちゃめちゃタフだし、めちゃめちゃ角生えてるし。角なんじゃあれ、あれは何結局。もちろんね、その人類の特徴だって言われればね、もちろんそうなんですけど、もうワンピー界ではそうですって言われればそうなんだけど、やっぱこういうなんか CP0 の発言とかがあると、やっぱ人類じゃないんじゃないかってやっぱ思いますよね。まあビッグマムはね、ナチュラルボーンデストロイヤーって言って、まあタイトルがついたぐらい、ビッグマムの過去編ではね、一応まあ人間のね、その両親から生まれた人間っぽいんですよ。ただでも、人間で片付けられんのかあれ。まあ人間だけど、
まあ、突然変異とか、なんかそういった設定がまたあんのかなとか、ちょっとね、なんか深掘りしようと思うと思っちゃいますよね。強すぎるもんな、明らかに。で、カイドウに関してはね、要はヤマトにさ、要はもう人類とは仲良くなれねえんだっつってさ、まあ、ガンガンもうボゴスカやったわけじゃないですか。まあ、そのくらい、まあ、自分がやっぱ人類じゃないみたいな、なんかセリフもしてるんですよね、カイドウは。だからそれがその比喩表現なのか、本当に人類じゃないのか。やっぱそこがね、まだまだちょっと気になるよね。で、そういった事実をやっぱその CP0 は知ってそうじゃないですか。人類の限界じゃねえかっていうセリフもしてますし、あとね、このキングの回想で最近分かったことでさ、要はカイドウもまあパンクハザードでキングと一緒にまあ人体実験されてそうだったわけですよね。まあもともとね、そのカイドウの血統因子から、まあ桃之助の悪魔の実作ったりだとか、そういったセリフもあったりしたんで、まあカイドウっていうのはまあ捕まってね、何かされてたんだろうなっていうのは分かってたんですけど、でもやっぱ海軍が捕まえてその実験するぐらいってことだからね、なんかやっぱ人類じゃないのかなとかやっぱね、ちょっと思いますよね。なんで多分ここがね、明らかにはなるのはそのカイドウの過去編、そのあたりがちょっともし描かれたら分かってくるのかなと思いますね。まあこの後ね、ルフィとのバトル描かれるであろう段階ですから、いやーちょっとね、ビッグマムの過去が描かれたように、まあ、カイドウの過去も描かれるんじゃないのかなってね、ちょっと思ってますけどね。いや、だからそこでもいろいろ分かると思うんですよ。カイドウのこの人物像も謎じゃん。で、そのさっきのジョイボーイ発言も謎じゃん。で、かつこの人類なのかどうかも謎じゃん。もう全部謎じゃん。もう、で、発言も謎じゃん。もう全部謎謎おじさんだから。いやー、ちょっとそろそろね、明らかになるのかなって思うとちょっと楽しみですよね。明らかになんないパターンもありますしね。まだまだこれがね、そのワンピースの根幹に繋がる可能性もありますから、ここで明らかになるのか、まだまだ後で明らかになるのか。いやー、そこはちょっと楽しみですね。はい、そんな感じでした。いかがでしたでしょうか。ちょっとね、昨日話せてない部分もね、今日動画にしてみました。ぜひね、この動画面白かったぜって思ってくれた方はぜひグッドボタンお願いします。いつも励みになってます、ありがとうね。目指せ2000グッドお願いします。はい、今日はここまでです。ぜひね、皆さんのコメントも今日も残してってください。いつもありがとうね。はい、このチャンネルではですね、毎週のね、ジャンプの考察感想とか上げたりしてますので、ぜひ今のうちにチャンネル登録まだの方よかったらしてってください。お願いします。一緒にワンピースを楽しんでいきましょう。はい、そんな感じでした。明日も楽しもう。またね。最後まで見てくれてありがとうね。マジでもうカイドウも CP0 ももう謎謎おじさん。前向いて1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16,17,18,19,20,21,22,23,24,25,26,27,28,29,30,31,32,33,34,35,36,37,38,39,40,41,42,43,44,45,46,47,48,49,50,51,52,53,54,55,56,57,58,59,60,61,62,63,64,65,66,67,68,69,70,71,72,73,74,75,76,77,78,79,80,81,82,83,84,85,86,87,88,89,90,91,92,93,94,95,96,97,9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 8,89,90,91,92,